はい、どうもリッチです。さあ今回もグッドカンパニー続きやっていきましょう。さあ前回チャーリーズリターンクリアして2つねマップが増えました。このモジュールマニアっていうチャレンジと未来に向かってというねキャンペーンモードで、今んとこ電卓しか作ってないんで未来に向かいましょうか。さあグッドカウンティー、この街ですね、まあ、古き良き昔を大事にするようですねと。電卓もまだ大人気です。この街の企業に未来の姿を見せてあげてくださいと。あなたの助けを借りれば単純な計算以外の複雑な作業もできてしまうネクストステージに飛び込めるはずですと。で PDA ですね、これを作るようです。でまあちょっとねこう進むってありますがやってみましょうか、まあ、一応ロードなんですけどもね、ここで入り口に立っているっていう入っただけですね。さあご存知の通りグッドカウンティーには単純な電卓を超えるものが必要なんですよねと。大胆な製品を作りましょう。PDA って何ですか？そもそも。携帯端末的なやつですよね。まあ時代的に多分電卓の次のやつを作ってると思うんですけど、いずれパソコンとかそういう電子製品に行くのかな。電気製品に。で、まあ今回のには頑丈な基板が必要で、1週間あたり簡素な回路を10個作るところから始めろと。まず歩いてくるか。これ出れる？おお。前回一応工場3つあったんですよ。まあ1つは使ってなかったですけどね。ここは、買えないか。狭いね。1個か。さあ、やりますかね。一応エリア的に下の方がいいかな。ここで部品作って、この辺で組み立てて、売るみたいな感じかな。エリアから近い方がね、楽なんで。で前回物流チェーンというやつをね学んでいて、まあ自動化ですよ、運ぶ。それでまあ作業する際に作業する人が運ばなくて済むので、まあ、だいぶ効率化が進んでいると。こうかな。こうだとね移動ができないんで、こっち向きかな。2つ置きますか。簡素な回路、まず回路基板からですね。回路基板と簡素な回路で周囲に10個なんですけど作れるかな。で棚にまとめようかな、中型の。これ使える、これで、これ使えるならこれでいいんじゃないか。どうだろう、まあ、やれるっぽいぞこれは。 OKOK。 で購入するものはプラと電子部品と金属。まずはこちらから。あ、これ棚入りすぎかな。1個だけ別にしようかな。一旦ここに入れて、これ完成さえすればいいと思うんですよ。で、これまた別で使うと思うんで、じゃあどうしよう、売る？一旦最初売るか。棚にね取っておいてもしょうがないと思うんで、最初は売る設定で置いておいて、2人いるか。で今のやる場合この物流地点がないといけないんですよね。入るかこれ入りますかね。あー、なんかこのまあここ一応デスか関係ないんですよ。棚に運ぶかどうかってところなんで、ここか。だからここら辺までいけるね。 OKOKOK。邪魔だな。めちゃくちゃ走られるんだけど。さて誰雇おうかな。あ、カリーですね。カール、あー、その辺を散歩していそうな方を拾ってきてと。あ、キモいね。あ、いいねいいね。いいよ。なかなか飲み屋にいそうな。地元の中の4人みたいな、そんな集合になりましたけども。 OKOK、 運んでもらいましょう。最初こんないらないかな。まあでもこれからねどうせやるんで、設備投資ですよ。あれ、そこ運ぶの勝手に。ちょっと待ってね、入れてあるよね。じゃあいいか。あ、こっから取ればそうか。で
こいつは自分で売りに行くんで、ちょっとそこの時間がありますけど、あ、それない方がいいか。10個作るってことは、つまり効率的にやれってことなんで、先にこれ入れといてすぐに作業に移った方が効率はいいね。まあ、10個作ることが目標なんで。で、まあ、この棚の中を見て、あればもう1台増やしてやる必要があるだろうと。あるね。今日もう1回やりましょう。でこの場合においては何も棚とかいらないんで、まあ、人を雇うだけだね。これが大量にいるんですかね。ちょっと完成品のやつだけ別にした方がいいかな。そんな入らないですよね。で、雇いましょうか。いや、このメンツいったら、あ、いいね、こういうやついるでしょ。いいね、いいね。今回の会社は地元の仲良し組と。すごいな、髪色が被ってないですよ、この中で。全員が違う色をしている。でもこいつ苦労してないんだろうね。真っ黒ですよ。さあ、次に進む前に、あともう少しだけ電卓を作らなくてはいけません。作るんですか。グッドカウンティー高校の生徒たちが今年も全国数学大会に参加することになったのですと。それ PDA でできないんですか。恥をかくにはいけませんからねと。現在の電卓では勝てる見込みはないんです。そんな処理が遅いんですか。もっと高性能のものを用意しないと。処理能力が最低 0.4 の高性能な電卓を作るために設計しましょう。いや、これめちゃくちゃ感じだと思うけど大丈夫ですか。利幅、さっきに限ってはマイナス 1000% と。ちょっとこれは危険ですよ。この状況でお金を使えとおっしゃってますからね。これ別にいらないんですよね、どこにも。最悪作ったら消そうかな。これ使うのはこの主人公だけなんですよね。まあ、でも安いか。この間進められないですか。 OKOK。 進めない方がいいかな。ここが黒になればいいですけどね、黒字に。また電卓 か。この処理能力ですね。あ、前回なかったんで、これがあの基板がやってくれる部分ね。うん、まあ、このシンプルに使うか。木になるとまた木を買う必要があるので、材料費がね、混んできちゃうんで。これか。回路を使ってより高性能にすると。マルチ機能電卓ですか。あ、2個使うんですね。じゃあこう2個作っといてよかったね。まあ赤字ですけど、これでいいんじゃないですか。まあ、電卓マーク3かな。前回の引き継いだね。最新モデル電卓マーク3。さすがにダメか。まあ、現状だと電源がつかないのかな。まあ、これさえあればいいんだよね。あとはもう最低レベルで。まあこれはどうでもいいか。よし。お、600ですね。やっぱマーク3なんで値段上がってきたね。あ、色とか変えてなかったな。まあいいか。新しい設計図が出来上がったって。お疲れ様です。ちょっと失礼しますよね。しますねと。しますよね。しますよか。で、くんくんくん。あ、完成したばかりの設計図によって最高よねと。なかなか変わってますね。最低 0.4 の処理能力の電卓を少なくとも7台作れば大丈夫なはずですと。オーダーメイドですよ、7台だけなら。とりあえずこの範囲内で、まあこの辺でいいかな。とりあえずここはグループ化しよっか。電卓グループにしよう。どうせ今後も作るでしょう。 PDA がね、来るとはいえ。ここかな。いや、まだ作るもんね。ちょっと待ってよ。あと2つ作るんだよね。ここだな。で、先に設定しといて、現状これでいうところの簡素な回路はありますよと。で、だけですね。お金持つかな。
これできるんですか？やめときますか、さすがに。あ、移動しづらくなりそうだな、これやっちゃうと。まあ、外こっから出なくていいか。オッケーオッケー。なかなか狭いですよね。で、とりあえず製品の棚大きい方がいいと思うんで、ここかな。でコーナー正直しょぼいんですよね、収納力が。だからここに部品系を置いておきましょうか。移動できないよこれ。どうしよう、ここかな。ここでも残しときたよね。ここかな。じゃあ入りづらいですけどね、ここね。プラと、あ、これがいるか。化学薬品みたいな。オッケーオッケー。じゃあ組んでいきましょうか。まずここに素材類をぶち込んでいくと。これ今売っていますが、まあ、少しはね入れようと。ちょっと遠いな。で完成品置いて売ると、あとは本当に組んでいくだけだね。プラだっけ、プラと、これ入れて、金属もいるか。金属とプラやって、いや棚いるな、これは。ちょっとここ負荷がすごいですね。あ、間違えてる、電源サックだ。あれと対戦魚ね。あ、じゃ簡単ですね。オッケーオッケー。物流がちょっと心配ですね、今ので。オッケー、残ってるか。よし、これを入れて、あと LED アレイですね。これここがいいけどな、無理か。あ、ここ棚が使えないですよね、狭もうこの奥とか行けないでしょ誰も。ここでやるか。これってあるよね、判定が。ということを考えるとこうですか。オッケーオッケーオッケー。これ手動でいいんじゃない、もうこっから。棚いりますかね、めちゃくちゃ汚いんだけど。基本レイアウト死んでますからね、作るときは。いや、これ自動化したら放置ですよ、完全に。まあ一応ね、一応ここを切ります、送りますけど。金属はいらないんだよね、外しとかないと圧迫しちゃうんで。切れてはいると思いますが、一回運んじゃってるんで、それを回収しましょう。これ雇うんですか今から。ちょっと待ってよ、こいつまず入れ替えようか。一個自分で作ろうかな。ちょっと最悪それもありだね。融資とかないんですか。あ、こいつこいついいな。さあさあさあ年齢層がすごいですね。ちょ、この下の地元グループ組と、まあ、新入社員組ね。
この棚の距離があるんで少しまあ無駄はありますけど、この人とかはね、最悪ここに棚を置けるんで、ここにね、邪魔にはならないだろうと。オッケーオッケー、進めよう。 PDA とか作れるんですか。あ、で余ってるっぽいな。これで回路基板が余ると思うんですよ。これ価値あるかな、売って。まあ一応この辺売れると思うんで売りましょうか。これ来てない、これ簡素な基板が来ていないと。売っちゃってるもんね。オッケーオッケー、これ全部売らずに置けられるだろうと。電卓の方が単価高いんで売っていかないと。オッケー、初のプラス。オッケー、利幅がねマイナス3桁パーセントからやっとですか。さあちょっと見ていきましょうか。オッケーオッケーオッケー。ちょっと物流が弱いかもしんないけど、まあ全員動いてるね。前回とか結構止まってる人が多かったんで、そこの調整はまあ今理解しつつというところでね。止まってる人がいなければとりあえずは効率いいだろうと。まあこれはないからしょうがないけど、なんか部品がいっぱいだから止まってる的なやつはね、今後ゼロにしていきたいな。週7個か週7個待て待て待て、これいるな。私が作ろう。あ、でも持ってくんだよね自分でね。これちょうだい、これとこれ。あ、作れない、手動製作。仕方ないな、雇うか。この人、いや、あーちょっと今週いないな。まあ、この人でいいかな。結構切り替わるんでねこいつ以上地元の悪友みたいなやつ来たよ。そのコピー品じゃんこれ。兄貴か何かでしょ。さあ兄さんも雇ってと。いっぱいになったね。売る、それ、どれ売ろうか。売る場合優先度的なやつがあるんで、うまくやれば売れるんじゃないかな。少しでも利益上げないとね、やばいんで。これ押しますよね。優先度ないか。ここでなんか送り先の優先度的な、処理上げる下げるくらいしかないか。うん、売りすぎてもねダメなんですけど、ちょっと売っときたいな。問題が出るまで売ろう。で単純に作れる量を増やしてもいいんですけど、まあ、この電卓の売れる予想が一応26、あならまだ作れるな。価格下げてアピールを増やせば上がるんですよね、ここのやつが。確かもともと高いんでいいよね。7個じゃないの、週7個欲しいの。毎週ぶっ壊すんですか7人がってことじゃないんでしょうね多分ね。いや電卓まあ作るしかないか。あと1個ですけどね。限界ですもんね、上がって6なので。まあ、誰を置いても変わんないかな。とりあえず利益あるんでね。オッケーオッケー、この設定いらないね。
問題ここですよ。ちょっと売っちゃってるやつこれ消しましょうか。今はそういう時じゃないな。オッケー完了。誰かいるかな。あ、いいね、この髪型いいね。オッケーオッケー。これでグッドカウンティの生徒たちが優勝するといいですね。と、何個送ったんですか。それでは研究に取り掛かりましょう。分析デスクと研究デスクを建設しましょう。と、そしてモジュールのどれかを分析デスクで、基礎研究データに変えろと。1日あたり4で、内部情報によると、データ保存を増加させた端末の需要が、あ、そういうのがあるんだ。その製品ですよ、特化したやつの製品が売れやすいと。この特徴を考慮したメモリーバンクモジュールの研究に集中しましょうと。ちょっと今聞いてなかったわ。保存ね、保存だからメモリがいるんだね。だ、現状研究にぶち込めそうなやつは、まあ、これだよね。一旦余ってるやつをこの、あ、でもないな、ないかどっか、なんか余ってるやつをモジュールね、簡素な回路ですかね。19個あるんで、これって2個使うんじゃないの。んー、どれも厳しいぞ現状。物流で1人雇いましょう。あ、いいね。すごいな、全員好きだわこのキャラ。運搬力上げてますけど、これがないね。これ電卓いっぱいも出てきたね。1個にするか。別にいらないよなそんなに。値段上げれたらいいんですけどね、逆にもうその数絞っちゃってみたいな。1000円入れたら 15%、 最大が26なんでってことですよね。その中でそうすると、まあ少ないか。現状はゼロですね。統計死んでますか。月曜日待ちましょう。さあ、これ更新されるはずです。変わんないな。いまだに6個しか売れてないんですね。この問題かな、下げる。40個539で33人増やすか。ここに行くのが6個しかないので、こう余っちゃってるんだよね。需要量が40で26個で6個か。運べないのかな、単純に。運搬が忙しそうではあるよね。そう、何を使うかだよね。まあ、こん中なら回路だと思うんだけど、なくなっちゃうのもあれだよね。一回回路使いましょう。まず分析で研究ポイント貯めとけばいいんで。ここがいいな。どうしよう。あんまりないね。この辺になるかな。か、先でまたもう一個これを作ればいいのかな。あんまりね、その日転換の輸送はまだね、習ってないというか知らないんで、やってみる か。ここからここね、これ普通でいいかに運ぶ場合、これ使いますけど、まあ、設定上はね、ここからこの種に行くわけですよ。これ運ぶのはこっちなのかな。なんだろう、来る、あ、来るんだ。送ることはできるんだね。
まあ、これをどこかに運ぶことはできないと。だから例えばここで研究する人用に送るだけだね。まあそれは前もやったか。であれば、いやーちょっと収入がやばいぞいいねいいね、こいつ集めよう、コレクションしようこいつを。簡素な回路、他が何かいるんですか。モジュールが選択されていませんと。そうか、そうだね送ってはないですね、まだね。はい、これね、オッケーオッケー。さあ現状こいつは3人兄弟だね。どこまで増やせるか、それも楽しんでいきたいな何人かぶるんだろう、この系統で、この顔でこの色でサングラスをしているっていう条件が何人かぶるかどうかだよね。4個を使うんですよね。先に貯めとけばいいんじゃないのこれって。自分で最悪使えばいいか。これで今多分ポイントを貯めてくれてるんですよ。それを使ってこれか、保存形態何になるんですか。保存形態、メモリバンクモジュール、これかな、これだね。はい、これで4いけばいいんでしょ。 OK で残り80なんで、ちょっと読みながら進めていただいて、パーってやっとこうか。さあこのタスクもうまくできましたね。上を目指していきましょう。ドーナツを食べてこのことをお祝いできたら最高ですよね。クリームチーズケーキでもいいです。それかダメよケリー大途中よと差し状を挟んでほしくないですけどね。さあここで少し窮屈ですよね。電話して回ってここから何軒か先の建物が売りに出ていることが分かったんですと。あ、何軒か先、遠くないですか。扉から路地に入って現地見学をして新しい建物を購入しましょう。おお、あ、じゃあ節約しなくてよかったんでね。こんなもんこうめっちゃ詰まりますから、これ、ね、ここ購入するんだ。あ、これか、何軒かって言いなかった、何軒か先、いやまだあるかもしんない、出れないな、ここか入れない入れない。買いますか、いくら、安くなってるかな、2万か、まあ買えるけど買いましょうか。おー広いね、いいセンスをしていますね。引っ越し祝いパーティーをやったら盛り上がるはず。市場の勢いがさらに高まってきてからの話ですが、とところで来ました、街で超話題の新型端末 PDA っていうんです。日本にある秘密の研究室から設計図が漏れたみたいで、今では最新の製品が市場で大ヒットしているんですよと。おお、日本か、技術力ありますからね。独自の PDA を設計して販売しましょう独自なんだそこは。5000ゴールド稼ぐことを目標としましょう。次に進む前にここまで頑張ってくれてありがとうございますと言わせてください。お互い頑張ってますよねと。私たち最高のチームワークだと思うんです。それあなたは最高の上司ですよと。急にどうしたさあデザインですか、独自って言ったもんね。まあ本当に、まあ、携帯型の情報端末って感じだよね。木材ですか、他なんか研究しますっていうか、まず作ればいいんだよね。今後改善すると思うけど、まずは初期型作るか。マルチタスクできない、そこから2個できないかな兄さん兄さんできないかな。うち黒字って言ってもギリギリすぎるんですよ。
研究にまだ人避けないよね。ちょっとまずデザインしとくか。さあ PDA ポータルデータアシスタントかな。データ保存があるかな。現状これゼロですよね。ってことは完成しないようにちょっと入れてみるか。電源とかでしょ、まずは処理能力。あ、これいらないかな。映像表示速度、あ、これはいるか、精度なん でこれが電池寿命になってくるんですけど、これはないパラメーターなので不要じゃないですか。これいらないよね。とりあえず名前決めるか。 PDA どうしよう。 PDA、 あ、これ絶対商法だと思いますけど、 PDA まずタイプ1ですね。タイプ1、タイプ0かな。TO みたいになりましたけどね。あ、できるんだ。ちょっと待って待って、複製しよう。これで変えれるんだね。オッケーオッケー。これで編集で色です、色。あ、いいじゃない、いいじゃない。これちょっとむき出しなんでね、やっぱりこういうのをつけて手元でやるみたいな。これが一番需要高そうじゃない？ヘビーライターか。これ電子辞書みたいですね。一番。これ大きそうだな。これ場所使いますね。これだな。色やっぱりね、ビジネスシーンでも使えるようにクールストーンでいきましょう。機械めっちゃ気になるけどね。これでもマイナスですよね。やっぱこの保存がいるんで、まあ、売れるとは思うんですけど、あんまりこれはね、売るものじゃないかな。保管って何ですか？タイプ0の1っていうね。そのなんかの。それを繰り返し作り変えるっていう謎の工程を挟んでいますが、間違いない。どうやって作ろう、どこで作ろう。いや、こっちで作ってもエリアないよね。ありますか。ありますね。こっちで作るか。とりあえず置きましょうか。物流地点じゃこの辺がいいね。全域入ってますね。オッケー。組み立てはこの辺かな。何使うんだろう。 PDA タイプ01ですね。あ、めちゃくちゃ簡単。そうかそうかそうか。何使うの。そうか、自分で作ってますからね、そもそも。だ、今後また別のやつがいると、ここに部品入れようかな。部品、まあ、一応製品入れましょう。置いて、だ、作れなかないか。電卓を1個やめて、だ、別にここでできたね。ここでやるか。木製のやついりますか。これをあっちで作ってやればいいか。 OK、 電卓はキープ。今で変わりました。あ、もろもろ変わりましたね。ちょっとじゃあ次回の方がいいかな。結構変わってくるので、今回も復習編ですよ。前回の復習編みたいになってますけど、まあアドバイスなしでやったんでね、まあ、これも大きいだろうと。で、余ってますか。流用も考えていますけども、単一電源持っていけるね。単一電源と回路であれば持っていけなくないか。物流開いて、これ持っていける？これバーッ。この単一電源以外か。あれと回路ね。回路は持ってきますね。
どうやって持ってくるの、これ。こうやって持っていけばいいの。すごい人力で、あれもちょっと持ってってみるか。こっちでいるんだよね。さっき見たとき在庫なかった気がするんだよね。これこれこれ、ないね。ならそれ以外はこっちで作るか。材料最悪運べないかな。あんまり2つの場所で買ってもしょうがないよね。ありますもんね。で、持ってきてもらうのも悪いか。財源を確保するためにはやはり絞っていきたいな。ちょっと待ってね、そこだけ設定しとく。結構やっちゃいますね。とりあえず2ついるんで、ちゃんと押さえておこうか。棚はここに置くパターンかな。アレイと木だね。で、キー金属と、まあ、情報の部品がいるんですけど、よし、もらおう。あっちからもらおう。お邪魔しますよと。これ持っていけない、これ買って。あ、木がないか。木こっちで買いましょう。じゃあこれでも戻るよね。あー、戻りますね。金属と部品ね。これで一回入れんじゃないか。ここに入れればいいのか、それを。さあ、もう何があってもね、買いたくないと。コーネリアで木材買って、これだけ入れるっていうね。足りるかな。逆に足りない質もあるよね。オッケーオッケー、まあ、変な設定をしていますけども、まあ、結局ね、どちらでも買うんで変わりはしないんですけど、まあ、こっちの方がシンプルであると思うんで。オッケーオッケー。で、持ってってできますよと。こうですね。全部開くとすごいよね、こんなことをしていると。で、またこれも研究に回せるかな。こいつまだやってんの。回路結構余ってますよね、そうやって見ると。君研究に回すか、だいぶあるでしょ。見てみましょう。300個ありますね。しばらくはこのポイントを使ってね、お兄さんに任せましょう。では、新しい作業スペースの設計もできたし、次回に続けましょうか。